まあね、ここで戦えるかどうかっていうのが確認できるんじゃないですか。多分。助けてください。いや、じゃあこんなマップやりとうない。やめてくれ、もう一周される。こっちが多い。行こうか。なんか割ってる人いるぞ。あまり欲張らず、こっち側に追いやろう。見ちゃった。オッケー。これで叫ばせて、ペンミンが空中に来るんだ。そう。いや、引き返し、ああ、いや、いってる。でもいいよ、もうこの辺に釣れるなら。ここいいね、もう板使ってるんで。反対側行こうも、行こうとするのであれば、さらちになると。もう、カラスの巣で脳みそ溶けてます。この時間なのに。お、マジか、それ。アニメほぼほぼ見ないですね。アニメよりも映画見たりする方が多いかな。向こうか。レベッカがこっち側つけに行った。やっぱまあそこはもう諦めてレベッカを追う。あ、懸命と思いきやレベッカがいないっす。
飛ぶか。いや無理だな、そっち。ほっつけられる。マジかこれ。あれどこだ。あー板が残ってる。もう割る暇がありません。割る暇がありません。殺せるしかねえ。いや、蹴ってる。蹴ってる判定にはなんだ。戻ってはない。そこもね、一応蹴っておきたい気持ちはあるんだけども。回復した。
俺は落としきりです。お、これね、非常にまずいです。代わりに、あ、シカル。全員左行ったな、これまずい。二人で引き継がれる。いや、回復されてもいいから、ここは絶対交代させないとまずい。回復してるだろう読みで行きたいんだけど、あんまり行くとね、実はいましたみたいな状態になると困るんで、帰るしかない。全員回復した時点で、あー、全員回復するわ、これ。OK。じゃあ、一旦正面取ろう。あ、間違えた。ここにね、サバがいたらそれはそれで嬉しい。変わってないかな。変わってるね。
今一人反対側で回復して、この岩の裏に一人いるんで。今回復しきったでしょ。たら、オッケー。あー、どうにかなった。よかったよかった。完全に海ラップだねこれ。あー、よかった。いや、腹痛が最後のダウンとかめちゃくちゃ貢献したよ。めちゃめちゃ貢献した。あ、恐ろしい恐ろしい。